はい、どうも横浜イガサロンの藤森です。本日もお越しいただきましてありがとうございます。さあ今日もね、名作シリーズということで原言語系の問題1題やっていきたいと思います。さあ今回ね、黒番で、まあ、このね、黒さんどうやったら行きますかということで、まあ、何やらね、考えるところそんなに多くなさそうなんですけども、まあ、非常にね、面白い問題と言っていいんじゃないかなと思います。さあこの原言語系というとね、まあ、一問一問にタイトルがあることで有名なんですけども、この問題はですね、存三法一というね、こういったタイトルがついておりますね。はい、そうですね、ゾンさんが、まあ、放置してくる、そんなイメージでしょうかね。はい、ということでね、皆さんもゆっくり考えたい方ね、動画を止めて考えていただけたらと思います。はい、ということで、じゃあこの動画ではね、答えの方を見ていきたいと思います。いや、これね、本当に考えてみるとわかるんですけども、非常に考えるとこそんな多くないんですよ。で、なんとなく、まあ実際だと駆け継ぎたくなるんですけども、駆け継ぐともうこのように来られて、これやっぱこの T 字で取っても中手ですよね。なんで、まあ、かつ五目中手の格好も見てるんで、これはもうすでにね、ここに打たれてしまうとちょっとうまくいかないなということになりますね。ということで、じゃあここ打たれたらダメだからこっち打ってみようかなって思うんですけど、これも当てられて、やはりこれ3つ取っても3目中手と3つの真ん中来られて、まあ、ここはちょっと目できないですもんね、狭すぎて。はい、ということで、いやちょっと困ったなという感じなんですけども、正解はそうです、ザ・ステイシの手筋ということで、こちらに押さえる手が正解ということなんですね。いや、これはね、こういう羽は押さえちゃダメだよって教わるんですけども、まあ、今回に限っては生きるためにこの手しかないというところです。さあ、これに対してもちろん白は切ってくるわけですけども、そう切って、いやいやいや、これ取ってもね、当たりされて取られちゃうんだよって、こんな筋知ってるよって思うんですけども、ここからが勝負なんですね。ここでわざと、そう、これも取るのも大事で、わざと取って、当たりをさせて、それからこのように当てると相手は取るしかないですよね。で、いやいやいや、これはね、取っても三目中手だからダメだよってね、これ諦めてしまいそうなんです、頭の中でやってるとね。でも今回は石置いてるんで、よーく見てください。三目中手になってるけど、よく見たらこの二目がここに黒石があるおかげで取れるんです。そうです、ここで取れる、二目がつなげないということで、つなぐともボンですからね。ですからこうなれば、こちらの一部屋、ここの一部屋ということで、二眼の生きということになりました。ということで、これ面白い形の石の下ということになるんですね。そう、だからここで一回ね、そう、取るのが非常に大事で、白はこういうとこつなげないですね。今度これは中手になりません。これは4つじゃなくて5つですからね。なんでこの形はもう取った時に生き形ということになりますね。はい、なのでここでね、白さんはやっぱ取るしかないんでというとこです。そう、この時にあといきなりすぐ捨てちゃうとダメなんですよ。これこう取られて、このように取った時に今度ここに黒石がいませんから、今度は中手にされてしまって、切っても継がれて、これやっぱダメなんですね。はい、ということで、これ一回押さえて、さらには取って、で当てられてから当てて取らせて、この手が先手になるぞということで、繋いでくるぐらいですけども、まあ繋いだり取ったりとかね、してくるぐらいですけども、それからこう打てば綺麗に1眼2眼ということで、絶対の生き形を作ることができました。はい、ということで、今回なかなかね、パズルチックな面白い問題でしたけども、いかがだったでしょうか。でもこれ解いてたら、なんとなくですよ、皆さん見えてきません？これ、ゾン三法一、なんとなくですけども、これね、おそらくですよ、おそらくですけど、こうなった時にここの3個がゾンさんですよ。この子ゾンさんで、こうなった時に1がいるんで、この子が多分法一くんなんで、法一くんとゾンさんが合わさって、ゾンさん法一っていうね、これもう江戸時代から伝わる問題なんで、これ今江戸時代の方の気分味わいましたよ。間違いなくこれがゾンさんで、この子が法一くん、そういったね、素敵な問題、意図が伝わってきた一問でした。はい、ということで、じゃあ今回はね、以上にしたいと思いますけども、最後にお知らせで、オンライン語大会、第8回オンライン語大会ということで、まあ、概要欄にリンクもあるんですけども、1月15日、新年始まって早々の大会ということになりますが、こちらで解説してくださる先生が決まりました。当日の解説は、横塚力先生が解説してくれることになりました。我らが東京チームの代表ということでね、まあ本当によくこの横浜イガサロンチャンネルにもね、出ていただいたわけですけども、今回は解説の方をしていただくということで、まあ、プロの先生にね、こう自分の碁を見てもらえるビッグチャンスっていうのはこの大会の醍醐味でもありますし、まあ、もちろん見てるだけでも楽しめる大会ということで、1月15日にやりますんでね、ぜひとも概要欄からチェックいただけたらと思います。そしてまたね、後日解説、まあ、添削ね、これもこのチャンネルでご覧の皆様にとってはおなじみ、
勝手にレギュラーにさせていただきました万波香菜先生です。ということでまたね、これはもう心強い布陣で第8回オンライン大会運営していきますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではじゃあ今回以上にいたします。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。毎日ねいろいろな動画上げておりますので、ぜひともチャンネル登録並びに高評価よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。